閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。
扉が閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。ご注意ください。これやと思って気持ちが大変。そうや。見に来て仕事してって言われてさ、みたいなから行ったんはええけどさ、暇や。扉が閉まります。ご注意ください。そう思ってさ、まあ午前中はまあなんとか時間潰れて、でお昼ご飯を食べたいの。それからもう夕方まで時間どうしようかって、ももにしてって言うな。ももでな、ももなんて家でも言うだって小さい子の遊びとこやねん。1時間500分かなんかして言われるのなあ、で中途半端にその年齢的にちっちゃかった
ますもんね。私はこれやでって言って、これまだ2度塗りやけど、これを 1回塗りですんねん。これが1回塗りないけどな。ほんならちょうど堀さんがな、マヌリアの練習終わってキャーって言って、これな、さあ、マヌキア塗ってんけどな、どうやろうって言ってんですよ。ほんならな、いや、これはな、光でな、結構目立つしな。それがさし色はまあそんなに派手じゃないねんけど、こんなんやねんけど、もうビカビカ光ってたわ。私まあ大丈夫と思う。ほんでなんか原田さんに聞いてくれな、この前堀さんになんか裏教えてもらったはった堀さんにほんでな店でやってもらうの。ほんでそれをな坂下さんにレッスンでほんなら違うよって言われててそれは違うって言うてたやつ違うわ、私らもみんなそれでも違うわって言ってたんよ。で、同じまあトミーさんもあれやけど、踊りの違うまあそこは前はしようでとかそんなとこ普通にっていう感じで言うてたんよ。分かる
る分かるとか言うたんだけどな。でもその時は高さんやないね。高さん教えてもらってはったわっていうふうに聞いたから。まあまあそうそうか堀さんもまあまあなあなあで喋れる人だから、まあ別にきついことも言わはらへんしな、まあ、おばちゃんやと思ってはるから堀さん相手したら言わはらへん絶対言わはらへんで堀さんも私とこの家の近くにお父さんと引っ越してきはるっていうのもあんねやとは思うんだけど、付き合いもしていかんないしいや家見たらもう屋根ついてましたねって話してそうやろとか言って言ったまあそういう話をなあなあでな喋れるやんか、そうまあまあまあそれはな社交辞令でな、そう扉が閉まります。ご注意ください。何言うかと思っていや高さんからの様子にとは思う。だってねどっかの家が違うしな。やっぱり私らがこれやると私たちの言った時にやっぱりどこでもあったやんかなあこれ何みたいなそんなしたことないでこれ何みたいな全部に伝わってんねんなと思ってすごいわもうどうしようかしらそうあんな感じ扉が閉まります。やんなあ人のことなんて思うねんけどああそうやな
閉まります。ご注意ください。選挙ってどこにあんねやろ、だったら。ほんで、なんだろう、月2回だし、それだけやったらええし、だからというのは、でも場所が分からへんし、私、選挙ってどこにあるのか知らんし、新名っていうのはあの辺っていうのが見たことないしな、私も、はっきり言われてるし。ま
bound for Kokusai Kaikon and stops at every station. Please change trains here for Kintetsu Kyoto Station. If you have a Kintetsu ticket to Kintetsu Kyoto Station and get off at Subway Kyoto Station, an additional fare is required. この電車は近鉄京都駅には乗りません。ご注意ください。本日も新地下鉄をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は地下鉄京都、四条、烏丸池、北大路方面国際会館駅です。近鉄京都方面には前目の線路でご注意ください。29分の発車です。扉閉まります。ご注意ください。扉を閉めます。